もともとインスタはプライベートアカウントのみで全く発信で活用してなかったんですよね。その1回での企画で最高月収が1800万ほど売り上げが上がったっていう感じですね。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。ということで今回はインスタ集客で月商1800万を達成した受講生のアッキー社長と一緒にですね、ライブ×リール戦略というテーマについていろいろお話聞いていきたいと思うんですが、本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。お名前はビジネスネームでアッキー社長という名前で今活動されていらっしゃるということで、はい、そうですね。今の業種活動内容も簡単に教えていただけますでしょうか。はい、現在は広告とか SNS を使ったマーケティングのプロデュースだったりとかコンサルだったり講座の運営コンテンツ販売などをメインでやってます。他にアプリだったりツールの企画とか制作販売とかやってます、はい、結構ね幅広くされていらっしゃると思うんですけども、アッキー社長実はですね経営歴もすごい長いということで今年も10年目っていう感じですかね。そうですね、会社立てて10年目で副業から数えると12年ぐらいビジネスやってるって感じです。はい、ありがとうございます。ちなみにそんな中で弊社の学科に入学いただけた決め手とかきっかけがもしあれば教えていただけたらと思うんですが、もともとインスタはプライベートアカウントのみで全く発信で活用してなかったんですよね。日頃からインスタ見る習慣すらなくて、インスタが SNS の中でもかなり盛り上がってきてるってことを知って、はい、インスタもビジネスにこれから活用していきたいなと思った時に自己投資して学んでからスタートしたいなっていうのがあったので、その方が早いと思ってるので、どこで学ぼうかなと思った時にいろいろインスタとかリサーチしてたところで人のさんのアカウントを見つけさせていただいて、そこからインスタ学び始めまして、で特にライブ配信だったりとか LINE 登録とかでプレゼントされてる動画コンテンツとか入学前にほとんど拝見させていただいたんですけど、他の方よりも圧倒的にコンテンツの質が高かったっていうところと、非常に分かりやすくて体系的にまとまっていたのですごく信頼が置ける方だなと思ったのが一つと、講座からやっぱ実績者さんとかもたくさんおられるということも分かったので、ぜひここで入学してロケットスタートしたいなっていうふうに思ったという感じですね。ありがとうございます。入学前と後の変化っていうところもお伺いしていきたいと思うんですが、入学前はインスタグラムは本当に発信としては活用していなかったという状態ですかね、うん、そうですね、広告だったりとかツイッターだったりフェイスブックだったりとかがメインでやってきたので、インスタ全然触ってなかったんですけど、アカウント立ち上げるっていうところからスタートしたって感じですね。そこからの集客面であったりとか売上面というところも差し支えなければ教えていただいてもよろしいでしょうか、はい、しばらくはまず発信し始めて、インスタ上では特に販売はしてなかったんですけど、8ヶ月ぐらい運用のんびりしてフォロワーさんだったりファンの方とかが集まってきたところで1回セールスをかけて企画作っててですね、その1回での企画で最高月商が1800万ほど売上が上がったっていう感じですね。すごいですね、1800万円。もちろんこの企画っていうところでしっかりとインスタであったりとかっていうのも活用して、いわゆる LINE の登録者リストっていうのをガッツリ集めて、はい、確かリスト数トータルで全部合わせると 4,500 でしたっけ、結構集まったっておっしゃられたと思うんですけど、 LINE から集まったのは500件ぐらいですかね。そこでコンサル企画をスタートしたんですけども、1800万ぐらい売れたっていう感じですね。ここだけ見てもねものすごい売り上げだと思うんですけども、アキ社長自体も8ヶ月間でさっきのんびり運用されたっておっしゃられましたけど、もっと早めにセールスかけていったらね結構ファーストキャッシュも早かったと思うんですけど、8ヶ月間の蓄積をこの場でバッとね、はい、一斉に募集して企画を行って販売かけただけでも1800万ぐらい売り上げが上がって、もしかしたらまだねもうちょっと売り上がる可能性もあるとは思うんですけど、今回ちょっと審査も厳しめにされてたっていう感じですかね、はい、そうですね、コンサル企画っていうことで、うん、ありがたいことに40件以上募集いただいたんですけど、全員はどうしても対応できないっていうところで、うん、一人一人個別相談会させていただいて絞らせてもらったって感じですね。ありがとうございます。アッキー社長がインスタ運用で意識しているポイントとか教えていただけますでしょうか、はい、僕の場合はライブ配信とリールの戦略が一番意識している部分ですかね。僕もちょこちょこアッキー社長のインスタ見させていただいてるんですが、やっぱりリールが8割ぐらいっていう感じですよね最近は。今のところそうですね、ライバルとの差別化を意識するっていうところで、どこの部分で一番差別化できるかなと思った時に、僕の場合で言うと経験が長いっていうところと、いろいろな事例が語れるっていうところがあると思うので、そこを活かそうと思った時にライブでいろいろ濃い内容をお届けするっていうことと、あとそこから切り出してリールを作っていくっていうところで差別化を図ろうかなって思ったところですね。いいですね。そこうまいなと思ったのが、実際インスタライブやってアーカイブすぐ消しちゃう人多いんですけど、そのライブを切り抜きにしてショート動画の60秒ぐらいにしていくと、はい、例えばこちらに映っている動画みたいな形でライブの切り抜きをこういうショート動画にして字幕を入れてアップされていると、これを見ることによってファンになるという方もいらっしゃれば、アッキー社長のリアルタイムでライブを見てみたいなっていう、そういった教育にもつながったりもするので非常に効果的かなと思いますし、確かにこれやってる人っていうのはねまだ業界でもそこまで多くはないので、最近ちょこちょこ出てきましたけど、あとインスタライブの構成といいますか、大体何分ぐらいのライブをどれぐらいの頻度でやっていて、どういう風な形で最後誘導につなげているのかっていうあたりも教えていただけますでしょうか。はい、ライブ大体45分から
から1時間ぐらいですかね。ですね。あんまり長すぎても慣れてしまうというか、ギュギュッとまとめて、なるべく短い時間で凝縮してお届けできた方がいいかなと思っているので、アドリブというよりは、がっつり作り込んだライブをやってますね。テーマもしっかり決めて、有料級と言っていただけるような内容をお届けするっていうことで、かなり濃い内容のプチセミナーみたいな形でライブを週1回ぐらいですかね、やってます。皆さんぜひね、ライブはプチセミナーっていうふうにね、覚えていただければと思うんですけども、スライドとかをたまに作られて、はい、それを画面共有しながらされてたりしますよね、はい。そうですね。スライドを表示してやったりとか、なるべく体系的にお届けできるように内容を作り込んでお話してますね。ぜひインスタライブってカメラロールに入っているお写真であれば画面共有することがね、iPhone の場合はできるので、Android の場合は画面共有できないんで、外カメでね、パソコンの画面映すとかっていう感じになるんですけど、こういう施策も結構重要ですよね。ちなみにライブの最後は何かに誘導されてたりとかしますか？はい、ライブ参加者さん限定に何かしらプレゼントをお届けするのを意識してまして、そもそもライブの配信自体をアーカイブを基本的にあまり残さないようにしてるんですね。参加していただいた方だけに有料級の情報をお届けするっていう形ですね。または今回のライブのアーカイブを参加してくれた方だけに後で LINE で限定プレゼントをさせてもらったりっていう感じですね。それいいですよね。毎回プレゼント作らなくてもいいっていう。そうですね。結構体系的にしっかりまとめたセミナーなんで、繰り返し聞きたいって言っていただける方もいるので、その場合に参加してさえいただければ、またアーカイブももらえるよっていう形にしていて、なるべくライブに参加していただきたいなと思ってます。アーカイブ録画残しませんよって人がやっぱりリアルタイムで見てもらいやすいですし。そうですね。感覚なんですけど、あんまりアーカイブをインスタ上に残しても、インスタで多分あまり見てもらえないかなって気はしているので、それよりかは、いい部分だけをダイジェスト版みたいな感じで切り出してリールを作ったりとか、参加してくれた人だけにプレゼントとしてアーカイブを渡すっていう方が、今のところ僕は合ってるかなと思ってます。素晴らしいですね。結構ね、有料級のノウハウたくさん出てきましたけども、これもぜひ皆さんもね、参考にしていただけたら嬉しいなと思いますね。はい、入学して改めて良かったこと、もしあれば、教えていただきたいと思うんですが。コンテンツが体系的にまとまってるっていうところがまず一つですね。インスタのノウハウはもちろんなんですけど、TikTok だったり YouTube だったりとか、SNS の全般の知識がしっかり体系的に学べるっていうところが、すごく入ってよかったなと思うところですね。あとは、オフ会とかも結構頻繁に主催していただいてるので、そこで実績者の方とか、講師の方だったりとか、北野さんだったりとかに直接お話伺える貴重な機会があるっていうことも入ってよかったなと思ってる点です。はい、ありがとうございます。でも最後ですね、これから SNS とかライブ始めていきたい方に向けて、何か一言メッセージがあればちょっといただきたいなと思うんですが、はい、僕自身もそうなんですけど、新しく何か学ぶ際っていうのは基本的に自己投資してから始めるってことが効率がいいので、自己投資は惜しまないことはお勧めしたいなとは個人的には思ってますね。自分自身も起業して10年経ってるんですけど、今でも常に新しい知識とか新しいスキルを学ぶときっていうのは、手っ取り早く講座に参加したりとかコンサルを受けたりとかして、先駆者の方から吸収してからスタートするようにしていまして、そっちの方が圧倒的に早いので、長年の経験だったり大量の知見を持ってる方から学ばせてもらってスタートした方が絶対に効率がいいので、そこは絶対必要だなと思ってますね。ありがとうございます。コンサルって時間短縮っていうところにすごい価値があるっていう、そうですね。僕もすごい感じていて、はい、僕自身も未だにね、そういう自己投資とかし続けてるんですけど、あとは最初から一度も失敗せずにうまくいく人はいないと思うので、はい、失敗ありきで挑戦し続けるというか、諦めずに挑戦して改善続けた人だけが勝てるのがビジネスだと思ってるので、挑戦して思うように結果が出なかった時に、一人きりでやってるとどうしたらいいかとかが分からなくなってしまったりとか迷ってしまうので、そういった時にアドバイスがもらえる環境だったり、たくさんの事例から学ぶことができれば、改善点が見つかったり迷わずに行動できたりすると思うんで、一人ではなくて他力を使って成長していく方が僕はおすすめかなと思います。ありがとうございます。マッキー社長ですね、はい、インスタグラムだけじゃなくて LINE 公式アカウントもやられていて、マッキー社長の LINE も、ね、非常に勉強になりますし、こちら LINE とインスタ両方概要欄にリンク貼っておりますので、 LINE 登録で今だけですね、マッキー社長から後発組でも1ヶ月間で435万円成果を出す攻略法、元有料販売のセミナー動画5つもね、これ無料でいただけるということで、はい、今だけの限定プレゼントなので、ぜひ概要欄から LINE 登録いただいてですね、こちらもゲットしてみていただければ嬉しいなと思います。はい、はい、よろしくお願いします。ぜひということで、秋社長本日はお時間いただきまして本当にありがとうございました。はい、こちらこそありがとうございました。今回も動画最後までご視聴いただきありがとうございました。僕の LINE では SNS 合計1000アカウント以上プロデュースして判明した月100に集客していくための今最も反応出る SNS マーケティングのノウハウをまとめた、こちらの豪華8大特典プレゼントを今だけお渡ししています。1つずつ解説していきます。まず1つ目、 LINE×Instagram 超集客を完全講義マニュアル動画2本分、こちらにプレゼンしています。2つ目、月1000万売れる SNS 集客改善ポイントをまとめた徹底解説講義動画。3つ目、僕自身 TikTok たった3日で1000フォロワー、公開2000フォロワー達成した文字だけでバズるショート動画集客完全講義マニュアル、こちらもプレゼンしております。4つ目、僕自身が5ヶ月でインスタ1万フォロワー達成したインスタストーリーズ&リール集客講義動画、こちらもプレゼンします。5つ目、たった3ヶ月で5000フォロワー増やすためのインスタグラム集客の教科書という電子書籍。そして6つ目、一番優しい LINE でステップメール集客術という電子書籍、こちらもプレゼントしてます。7つ目、たった5ヶ月でインスタ1万フォロワー増えたインスタインサイトの徹底分析解説動画、
最後8つ目、毎月100人新規集客できる LINE×インスタ超集客法ワンデーズーム無料勉強会のプレミアムチケット、参加費通常1万円かかるところというのが無料でね参加できる、そういったプレミアムチケットになってますので、こちらの豪華8大特典ですね、ぜひ概要欄から LINE 登録いただいてプレゼントゲットしていただければと思います。弊社ですね、先ほどもお伝えした通り自宅で受けられるワンデーズーム無料勉強会という無料セミナーやってます。こちらに関しては常に最新のインスタを使ったノウハウであったりとか、 LINE 公式アカウントに見込みのお客様を集客していくための方法だったり、少ないリスト数でより大きな売り上げを上げていくための業界トップクラスのノウハウを凝縮した無料勉強会ご案内させていただいておりますので、今すぐ申し込みたい方も下の概要欄から LINE 登録いただいて、カタカナでズームセミナーと7文字でメッセージ送っていただければセミナーの参加日程届きますので、お好きな日程を選んでいただいてご参加いただけたらなというふうに思います。今回も動画最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。